鬼にわらは続くからやっていきます。じゃあやっていくか。どこまでやったんだっけ。8の鍵、8のところまで行くのか。楽しいか。じゃあ8の部屋入っていくか。邪魔するぜ。なんだこれは。紙が落ちている。順番通りに踏みしめよ。始まりが純真、優雅、雄大、温和、悲劇、安息、愛情、哀愁。あ、なんかあったな。本棚に書いてあったやつっぽいな。いや、まあでもノリでいけんじゃねえか、こんな。まあ写真とりあえず撮って。とりあえず純真からいくわ。なんだ？え？こっちとかじゃなくて。え？え？え？まあ。白紫は確定なんだもんな。だから白紫、純真優が、雄大、雄大青だっけ？雄大青、温和が黄色か？じゃあこっちか。で、青まで来て、で、悲劇。悲劇？あ、悲劇は赤だ。だからどっちでも行こうか。で、暗息。うわー、違ったんだ。あ、なになになに？誰お前。立て札が、許されるのは3度まで。あ、3回は死んでもいいの。読む。この奥の壁に道を記録した。私はもうこの先には進むことはできない。誰かあのかわいそうな、なんだろうね。子供たちの魂を解放してほしいか。子供たちがいんの？人の知事は赤黒いに包まれ鬼化すると、急激な体の変化に耐えきれずに、こと切れてしまう。が、欲している、な、お、鬼わらわ、べだっけ？鬼わらわ、を、いや、わからんね。よくわからん。で、お前は？髪の長い大きな鬼がいる。うなだれて眠ってるようだ。え、マジ？あ、戻してくれんだ。に、あと2回ってことか。あ、こうやって見ろってことなの。何お前は。うわぁ！まあ、白。だから、オレンジが間違ってたってだけだから、白、紫、青、黄色、赤までは合ってる。で、赤の次は、悲劇の次は暗息だから、暗息って何だったっけ？緑か、やっぱ。緑に行けるところ。白、紫、青、黄色、赤行かなきゃいけないから、ここは赤がないから無理。白、紫、青。おー？じゃあこっちで合ってたんじゃねえのか。まあ一回呼んでくるか。こんなん普通に呼んだ方がいいわ。赤が悲劇の色。雄大。愛情、桃が愛情ね。優雅が紫。黄色は温和、白が純真は分かってる、緑が安息、緑が安息か、哀愁ね。え、オレンジが哀愁なんだ。白、紫、青、黄色確定でいかなきゃいけないから、白、紫、青、黄色の次は温和の次は悲劇だから赤。これの次に赤行かなきゃいけないから、白、紫、青、黄色。白、紫、青、黄色、赤。あ、こっちか。赤。で、暗息の緑。暗息の緑行ったら愛情のオレンジ。じゃなくて愛情のピンク。あ、これピンクなのか。愛情のピンク。で、哀愁のオレンジ。あ、ここだな。このルートだ。白、紫、青、黄色、赤、緑。はい。で、はい。で、また。え？さらに？白、紫、青、黄色、赤、緑、ピンク、こう、こう。びっくりした。びっくりした。たどり着いた？哀愁。あ、同じだもんな。オッケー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 。で、お前は何？鬼が倒れてる。あ、マウスカーソル邪魔だな。まあ、よかった。
黒い掛け軸を手に入れた。どこで使うんだ。灰色の表紙の古めかしい書記がある。壊滅。8番目の鬼わらわを捧げたあの日に村は壊滅した。赤黒いもやの姿をした鬼神の力によって村人は一人残らず、角や牙が生え、やがて鬼となった。村にいた子供たちは急激な体の変化に耐えきれず、全員こと切れてしまった。あ、さっき読めなかったやつか。鬼と化したのは、村長もしっかり、片身離さず持ち歩いていた愛刀をただ振り回すだけの存在となってる。あー、村長生きてんだ。鬼として。失敗。儀式はなぜ失敗したのか。理由はあのオカメの面にある。ここより西の地域で作られたオカメの面は、横島のものを何も寄せつけない。強い守護が宿る。それがこの魂を守り、鬼神の力を暴走させたのだ。すごいな。8番目の子は肉体を食われてしまったが、魂だけは守られたようだ。ただ外へ出ることは叶わず、この地に縛られてしまってる。そっか、死んではいるんだけど、魂だけは生きてんのか。結構残酷な話なんだ。面の守護により、鬼神も鬼もあの子に近づくことはできない。あの子のいる部屋は、この地に迷い込んだ人間の唯一の安息の場となっているよ。現在これを書き記している私はすでに鬼と化している。なぜかはわからないが、鬼となった後もわずかに理性が戻る。瞬間がある。文字を書くことはできるが、喉が壊れており、話すことは叶わない。ほどなくして私の自我は消える。その前に私の考えをここに書き記す。ありがたい。鬼神。鬼神は人を鬼にする力を有しているが、普通の子供は、鬼化に体が耐えられないため、この地に子供の鬼は一人も存在していない。そうなんだ。故に元より角が生え、鬼のような姿をしたあの子供たちに、鬼神は異常に執着している。鬼神は子供たちの魂が逃げないよう、祠に封じ込めているようだ。ああ、一番最初にあった祠の数だけ子供いるってことか。その場所は、この地の最も奥に位置しており、人間が立ち入ることは非常に難しい。じゃあ違うんか。主がそこに囚われ続けている限り、子供たちの魂は天へ行くことができず、永遠に蝕まれ続けることになる。村が壊滅した現在、鬼神を信仰する人間は一人も存在しない。故に鬼神は今、非常に脆い状態であると推測される。もし子供たちの魂が全て解放され、鬼神の元から離れることになった場合、奴は絶望し、我が子のいないこの世界から消え去るのではないかと私は考えて、そんな簡単か？もしこれをまだ鬼と化していない人間が読んでいたのならば、あの子たちの魂を鬼神からどうか解放してあげてほしい。むずくない？何百年もの間間違い続けた、とても愚かな私たちに代わって。残りは文字とは呼べないものが羅列してる。まあ、わかった。じゃあな。で、鬼の部屋行くんか。じゃあ、ここなんだ。この台座なんだ。になんか置いてかなきゃいけねえんだ、やっぱ。子供たちの魂は未だに囚われ続けてるってやつだもんね。じゃあやっぱ、なんか回収要素を忘れてんだな、俺は。この、神の持ち物捧げたその後赤、だからこういう、なんか見覚えのあるやつらとかやってねえから、ってことなんだろうな。大きなものを選んだその後、数を合わせれば現れる。あ、そうなん、俺持ってんの、これ。黒い掛け軸とかではないもんな。紫あやめの色、大きなものを選んだその後、数を合わせれば現れる。でも、現れたか？雨の裏が進んだその後、晴天の元現れる。いや、ちょっとよくは、まあまあ、一周目はもうなんとなくやろう。あ、てか、そういえば、なんかさ、七つの色を集めたその後、順に触れると現れる。あ、集めてねえから順に触れても意味ねえのか。いや、編集して思ったんすけど、やっぱこれ大事っぽいんだよな。緑は自然の色、安息の色、闇の狐を探したその後、分子を正せば現れる。まあでもどうせ無理か。じゃあ、黒い掛け軸、どこに掛けりゃいいんだ？すべてが真っ黒の掛け軸あるけど。鬼。この扉の上には鬼と書かれてる。この先、あ、わかったわかった。ちょっと待って、ちょっと待って。ここに掛け軸掛けんのか。掛け軸を飾る場所のようだ。今何も飾られてない黒い掛け軸。闇。そうか、闇？いや、暗闇になった。待って待って、誰かいる。そっかそっか。なんか掛け軸をかけたら終われねえみたいな話だったもんな。え、ちょっと待って。しかもさ、暗闇がどうたらこうたらとか言ってなかったっけ、ちょうど。闇の狐を探したその後、文章を正せば現れる。文章を正すとは。
よ、暗くてよく見えないが大きな人形がある。誰かいる？入れないんだ。何してんのお前ら。入れないのなんでここ足跡あんの？私んとこにいたの？まさか。こっちなの？こっちなの？こっちなんかあったっけ？怖いことだけはしてこないでよね、マジで。落ちたら死ぬんだろうね、多分。怖いことマジ、でかっ。何お前。お前だけ異常に成長しちゃってるじゃん。なんかあったの？飴でも舐めた？どうしたの？なんかある。何か落ちてる。闇裏の鍵を手に入れた。何闇裏？誰か来てる？誰か来てるかも。これ。誰か来てんだろうな。いや、びっくりはさせない。閉まってんだけど。なんで私こっから来たのに。こっから来たはずなのに。戻ると誰かいるんだろうな。わとか言いたくないよ、もう。夏だし。ここ進めんのかい。はぁ、ちょっと緊張してきた。でけえやつどこ行ったんだよ。おい、でけえやつどこ行ったんだよ、マジで。誰もいないなんてことある？このパターンで。誰も来てないなんてことあんの？で、うわ、でけえやつ移動して首だけになってる。よし。ここだけだ。安心していられんの。闇裏の鍵ってのはどこで使うの？どうしたのこれ。で、ここに闇裏の鍵使うんだろうな。鍵軸の裏側には扉がある。闇裏の鍵。もう暗いのが一番嫌だ。暗いのが一番嫌だ、俺。ほんとに。視界、うわ。ほらね。視界がさ、ないのが一番嫌なの。俺、ゲームにおいて。マジで。マジで嫌だ。ねえ。マジで嫌だ。マジで嫌だ。なんとかしてよ。うわ、なんか光ってんだけど。何これ？お前、誰？何かがぼんやりと赤く光ってる。手に取る。般若の面を手に入れた。なんだか気分が悪くなったような気がする。へえ。般若のお面つけたの俺。恐ろしい面。ずっと手にしてると気分が悪くなる気がする。へえ。来る。何が来んの？おい、何が来んの？うわ、般若が来る。逃げなきゃ。オッケーオッケーオッケー。来てみろ。お、ちょっと待って、ちょっと、あんま来んな、あんま来んな、今は来んな、今は来んな、どこまで行けばいい？よし。逃げた。いや、来てる！ちょっと待て。どこ行けばよかった。おい、どこ行けばよかった、ガチで。来るて。来るてなんだよ。まあまあまあ。よくわかったから。うわぁ、そうだったもん。なんで同じとこで同じ叫び声上げてんだ。こっち側とかは行けないのか。どっち行けばよかった？どこ行けばよかったの？うわぁ、どういうこと？いや、だからさ、見えないといいリアクションも取れないよ、俺。本当に。うわぁ、とか言っただけになるけど、それ、もうそっちでも来るパターンあんの？どこでも来るのね。ここは？だこの領域内入ったらダメ。何お前。暗くてよく見えないが大きな人形がある。面を取る。黒い狐面がある。手に取ると黒狐の面は消え失せてしまった。なんで消え失せた？おい、なんで消え失せたよ。うわぁ、何お前。黒狐の面どうした？何なのあれは。おい、黒狐の面は、うわぁ、なんお前。おい。ふざけんなよ。黒狐の面取ったらもう進めないとかある？進めるんだ。一旦セーブしとくか、黒狐ルートも。一回帰らせてもらうわ。わりわり。じゃ、マジでさ、視界が、なんかさ、そういえばさ、狐がどうのこうのって書いてなかったか。闇の狐を探したその後、文章を正せば現れる。何の文章？何の文章？文章を正すって何？どこに文章を正す場所があんの？何文章を正すって。一応セーブか？いや、でもこの次セーブしたくないぞ。できれば3ページ以内に終わらせたいぞ。4ページ、まあ、いっか。いいね、いい。そんなんいい。エンディング開始は最初からやるわ。で、ああ、もう道を開けてくれてんのね。こいつ取ったら、だから速攻でどっかに行かなきゃいけない。来るんだろう。気分悪くなった。オッケーオッケー。ちょっと待って。来る、オッケー。来るのね。もう分かってる分かってる。ひたすら行けばいいから道に沿って。はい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 。で、はい。こっちなんだろ？どうせ。いや、どこに行け、おい、どこに行けばいい？ガチで。ね、ガチで。あるか？ヒント。ヒントみたいなやつは。マジでどこ行けばいいの？これか？
これか？どっかの扉の前になんかあんのか？あそこまで行くのはね、そこそこ面倒なんだけど。そこそこ、この辺になんかあんの？ありそうか？こいつだけなんか、え、だってこっち側は行けなかったでしょ？そこそこ厄介なんだけど。いや、あの、来るって言われてから逃げんの、まあまあさ、あの、ドキドキ感が嫌なんだけど。よし。こいつもう一回鬼がたたずんでんだな。オッケー、聞いてみろ。わかった、わかった。じゃあ、こいつから逃げるのはさほど難しくはないんだけど、だってもう止まってくれるから。で、ここから暗くてよく、な、どこ行けばいいのか教えて、マジで。よし、じゃあ行くか。で、どこ、あのなんか招き猫みたいなとこに行くのか。でも、そんなの無理だよな、ルート的に。だって、これは一直線しか進めないし、ここも無理、無理なんだけど。何回やればいい、何回やればいい。え、ガチでマジどこ行けばいいの。え、なんかヒントあったっけ。隠れたりできるんすかね。キツネ面に恨み、キツネ面と恨みに満ちた犯人は暗闇に潜む。穴に潜む多数の目には近づくな。掛け軸を外せばもう奴は追ってくる。あ、掛け軸を外すのか、最後。そういうことか。ここね。ここ、パッてパッってことね。ありがとう、ありがとう。そっかそっか。じゃあ、俺がバカだっただけだね。ごめん、ごめん。そうだよな。だってヒントがあんのにそれができないってことは、もうただただ俺がバカなだけだもん。そうだよね。だからか。いや、ちょっと追ってくるの。こういう追ってくるゲームでは、この、なんだろう、エリア変わった後に追ってくるの若干遅いなって思ってたの。そういうこと。よし。闇と書かれた掛け軸を外した。小さな提灯のろうそくが全て溶けてしまったようだ。もう明かりは灯せない。最悪だ。でもこんだけ明かりがあればいいや。じゃあ鬼の部屋に入んのか。暗くなってるし、どうした？オカメの少女が般若の目を見つめてる。欲しいの？気分の悪さがすっかり消え去った。あ、そうなの？欲しいの？あ、ここ戻ってこないルートあるか、今ので。まあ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 、いいか。え、お前は周りで遊ぶのやめたの？私が遊んでたらお前来るか？来ないね。え、文字を正すとかって何なんだろうね。まあいっか。次行くとしたら、外した掛け軸が落ちてる。あ、もう読めなくなった。へえ、闇の中でしか読めないのか。浄化した般若の面をかける。あ、浄化してない般若の面をかける可能性もあんだね、やっぱ。面をかけるとオカメ面の少女の部屋でセーブができなくなります。じゃあこの前のセーブ大事じゃん。まあいっか、終わるのか、じゃあこのゲーム。いや、かけるって。扉を開ける。歩いてる。恐ろしい鬼の面が飾られてる。よう。鬼が座ってる。よう、どうした？え、仲間と思われてる。俺般若だから。よう、よう、よう、おいおい、どうした？おい、どうした？こっち行くか、じゃあ。どこ行く？どこ行く？お前ら。仲間と思われてる。いや、倒れてんな。大丈夫か、お前ら。鬼の体が転がってる。いや、一周してきたか？一周してきたぞ。なんかあるんだな。ああ、戻った。あ、戻っ、うわー、戻ったな。どっかなんかあるんだ。なんかできる場所？画面が暗くなったぞ。え？なんだなんだ。ああ、なんだなんだ。真っ暗だ。真っ暗のままなんかやれってこと。え？そんなこ、わあ、びっくりした。なになになに？え？今の何だったの？おいおいおい、今の何だったんだ？これ戻んのか？戻るわけ。いや、俺、般若の面被ってるけど。セーブできなくなんだろう。戻らず先に進もう。先って何？先、これ？黒ギツの面が飾られてる、触れる。灰色の表紙の古めかしい書記がある。鬼のような赤子。約50年に一度、この村に鬼のような赤子が生まれてくる理由は未だ定かではない。我が子が恋しい鬼神の祈りが届き、その結果人間の村に生まれ落ちるという説を唱える者もいる。しかし私は人間から生まれた子は、すべからく人の子であると考えている。角や牙が生えていようが、恐ろしく鋭い爪を持っていようが、あの子供は私たちと同じ人間であることは変わりはない。まあね。私はただのしがない村人の一人であるが、
まだ幼い子供たちを儀式などというふざけた村の風習に巻き込んだことは非常に申し訳なく思う。なるほど。花婿の姿をした狐の石像が置かれている。石の台座の部分に何か文字が刻まれている。底知れぬ雪闇へさまよえ、愚かなる獣、雨に一人立ち尽くすほふねは、晴天を恨むは。恨むは、花嫁の姿をした石像。一つ前に戻って考えよ。ロロヤル、セセハシア、イルナ。イセロ、ロロヤル、セセハシア、ロ、一つ前に、ラリルレロ、レレ、アカサタナハマ。だから、レレも、リ、レレモリ、レレモリスス、ススのサ、アの前って何？サン、イルナ。あ、違うの別に。一つ戻ってってのは。サシスセ、そうでしょう。セ、ケ、サ、ラ、あ、レ、ル、セキサル。いや、わからん。文字の話じゃねえの？文字の話っぽいけど、一つ前に戻って、あ、り、アリと、キリギリスとか。何？一つ前に戻って考える。普通にマップ一つ前に戻るってこと？そんなことないよな。タヌキの面なんだったっけ？タヌキの部屋だったな。猿の面は？なんかどっかクリアしてないやつあった気がするんだけど、ここ猫だっけ？あ、ここやってないな。うわ、殺されんだ。ちょっと、いやだってさ、こっからしかも。じゃあ、アンニャの面か、ブール。扉開ける。ここなんだったんだろうな。一応、さっきやったことはやりたいから、一つ前に戻って考えろ。もうセーブはできないから。一つ前に戻って。はい。わからんのだけど、言ってる意味が。考えてはいるけど。まあ、猫のとこちょっとやってみるか。ここまだクリアしてないもんな、絶対。はい。はいはい。はい、オッケー。この掛け軸入る。俺、ハンニャの面かぶってるけど、なんかある？掛け軸なんもない。中にはなんも入ってない。ひび割れた背中の隙間から何か見える。手を入れる。亀裂に外手を入れた。お、なんだ？緑色の千代髪が落ちてる。あ、しずえ。あ、こういうのか。やっぱこういうの集めてなかったんだろうな、俺。首の長い鬼が倒れてる。もう出てこねえの、ここじゃ。壁に大きな穴が開いてる。入らねえの。やっぱこういうの集めてなかったんだろうな。緑の千代髪手に入れましたが。緑の千代髪を。はい。はい。危な。じゃあここ緑の千代髪パートってこと？ただの。イノシシは特になんもだしな。絶対さ、一つ前に戻って考えよってさ、ロロ、一つ前でしょ。一つ前でしょ。だ、文字のって話じゃないの？文字のって。戻りてえよ。戻りてえよ。ここは？他なんかあるか。鬼が倒れてる。青色の板が置かれてる。この板は踏んでも特に何もないようだ。あ、そうなんだ。踏んでも何もない。へぇー。だからこれもなんか順番に踏むんだろうな。白。忘れたけども。じゃあ何？どこ行けんの？この鬼の前やっぱ。緑の千代髪。持ってないんだけど、そして俺。ハンニャの面。何すりゃいいの？こっから。さっきの真っ暗になった状態怖いんだけど、ゲームのバグなのかどうかわかんないしさ。ハンニャがいる。よう、なんか知ってる？鬼の体。ああ、わかった。どっかで戻るんだ。多分。
左側何回も行くとどうなる？何も起こんないな。右、どっかで戻んじゃね、多分。はい、ここで戻るとか。あ、またこの暗闇。これ何なの？戻ってきた。暗闇が正解なのか、それかどんどん暗くなっていくのか。ここでさっき戻ったでしょ。ここまで来たらもう変な風になっちゃう。鬼が動いてんな、とりあえず。ここは右のまま。ここ奥行けるわけじゃないもんね。おい、どうすればいいの？これ反転したのかな。こことかなんもないもんな。ここ戻ると、でさらに戻る。あ、移動してる。やっぱ待つのか。鬼が移動すんの待つのか。はい、お前移動するか。え、ここになんかあるってこと？じゃあ、はい、なんでお前さっき移動したの？移動した。追いかけてみよう。はい、え、何何何、一体何なの？こっち戻ると、ここで戻る。こいつも移動する？いや、わかんないんだけど、このゲーム。鬼が座ってる。一つ前に戻って考えろって。そういうことか。だから、ちょっと待つってことか。考えてる間なんかあんのか。いや、顔怖いな。え、どこで考えればいい？す。ここで戻る。考え、あ、鬼もいなくなってる。歩いてる鬼も。で、移動した。移動させんのが意味あんのかな。す、え、二人になってるし、こいつ早くなってる。え、これで進んでっていいの？はい。あー、なんかたどり着いた。意味が分かんなかったけど。いや、戻ってきた。おいおい、どういうことだよ。ハンニャの面触れればよかったか、今のは。倒れてるな。ここでハンニャの面か。違うね。また同じことやんのかな、じゃあ。こうして、なんか鬼が俺のこと見てんだろうな、多分。はい。で、そっち行けばいいんだな。で、なんか間違えたんだ、俺は今。ここで二人で行って、こうな、鬼がこうなってたら戻れって意味なのか。うわー、ぽいな。すげえいっぱいいるじゃん。百鬼夜行か。鬼が佇んでる。入るわ。近づいてくんなよ。殺すぞ。なんだなんだ。顔にかけてた般若の面が割れてしまった。あ、バレたら殺される？こっからは。壁に紙が貼られてる。子供たちの命、魂は未だに囚われ続けている。祠の黒き縄をちぎり、千代紙をかな。なんか千代紙みたいの拾ったもんな。を、なんだろうね。それぞれのを選べかな。文字はかすれていて読むことができない。かろうじて読めるのは黒い縄は霧の部分だけ。オッケー。お、なんだここは。お、なんだ、誰だ、鬼の子か。あ、鬼になってくのか、どんどん。紫の子。双子。あ、今まで儀式に使われた子か。で、最後がこの、ハンニャの子なんだ。いや、ハンニャじゃねえわ。わあ、お前も、そっか、儀式に使われたんだもんな。でも、肉体は死んだけど、魂だけ残ってんだろ？助けてやるからな。俺、助けれんの？今の状態で。緑の千代髪しか持ってないけど。ここで戻ってくのか？おい、ドキドキしてる。セーブくれよ。何する気なんだ、お前、私に。戦いか？エンディング、あー、そんな鬼神なんだお前が。あが重なってんの初めて見た。お前目めっちゃあんじゃん。目薬さすの大変そうだな。え、追われる？いや、セーブだ、よかった。もう下めっちゃ押してたけど俺。オッケー。左側なんかあるな。あ、探すんだ。オッケーオッケーオッケー。紫の子は祠に黒い縄がまとわりついてる。縄をちぎる。ちぎってやるよ。待ってろ。すべてな。すべてやればいいんだな。緑の子ね。縄をちぎる。
任せろ任せろ、あと5人だな。今助けてやる、待ってろ、大丈夫だ、俺が助けてやる。うるせえ耳障りだ、来るんじゃねえ、来るんじゃねえ、それ一直線に来んな、ちぎってやるよ。でもそんな足は速くないな、お面がある、全然負ける。で紫は取ってるからあんまり、そうか、こういう時がやばいってことか。オッケー、ちぎる。あと黄色と白どこかな、まずは確認したい。黄色と白並んでる双子のやつか、ちぎる。ちょっと待ってろ黄色の子、すぐ助ける。くるっと回ったら助けるからな、待ってろ待ってろ、こいつがちょっと厄介だからさ、待ってろよ、すぐ助けてやるから。白の子よし、あ、危ない。はい、どうだ、すべての縄がちぎれた。エンド回収難しそうだな。どうした、鬼神は弱ったような声を出してる。出ていけか、出ていけ。え、今まで捕らえた奴らはどうなったの、解放してやったか。縄がちぎれた、ちぎれた。だけど僕たちはちぎれただけじゃここから出られない。私たちが無理ならこの人だけでも。そうね、あ、私だけ逃がしてあげましょう。でも緑の子は助けられそうだけど、私血を紙持ってる。どこからか子供たちの声がする。俺は逃げていいの、逃げて逃げて逃げて、オッケー逃げる。どこに、お前ら次は助けるからな、助けに来るから待ってて。そこか、そこまでたどり着けば逃げれるんだな。わかった、逃げる。じゃあな。なんだ、いいのか、なんだ、いいんだな。外だ、祠がある。黒くなってない。あ、そっか、じゃあここの黒くなってない子は、あの、オカメのお面の女の子だったのかな。私もう帰れるの。あ、なんだ。外へ出られた安堵感と疲れで足が震えてる。まあ震えるわな。そんな。鬼の伝説ね。まあ、誰も助けられなかったな、このルート。最初はみんなこのルート取るんだろうな。そのまま階段を降りていくと、元のバス停に戻っていた。なくしたと思っていたカバンは地面にコロンと転がっている。ベンチに座ると、恐怖とこわばっていた体がほぐれ、ぐったりと力が抜けた。寝ちゃダメだぞ、そこで。ぼんやり道路を眺めて、しばらくするとバスがやってきた。バスのドアが開く音、年配の運転手の姿が見える。ミスズは地面に落ちてしまっていた自分のカバンを持ち、バスに乗り込んだ。エンド4は一番最初に通れてるから、揺れる視界、緑の木々がいくつも通り過ぎていく。ミスズの脳裏にはオカメ面の少女が一人、ポツンと立っている姿がいつまでも残っていた。終わったのか、タイトル画面戻りそうだな。何エンドが取れたんだ。あ、終わった。でもエンディングが結構いっぱいあるらしいんですよ。エンド4だから、一番最初にバス停でずっと寝たエンディングが4だから、まあ少なくとも4つはあるってことなんですよね。だから 1,2,3 はまず取らなきゃいけないし、このエンディングが何かによる。このエンディングがエンド7とかになってくるとちょっと怖い、まあ、とりあえず分かってんのは、多分千代髪を集めるなんだよな。緑の千代髪しか集めれなかったのと、あと多分つづらの場面で賞を選ぶだと思うんだよね。賞を選んだら一人助けることができると思うし、いや、それかあそこで死んじゃうのかな、二人とも鬼に襲われて。だと思うんだよな。また最初からやるしかないな。結構難しいな、このゲーム。ん？ごめんな。次は助けに来る。待ってんのか、お前私を。エンドに囚われの魂。そっか、囚われたままだもんな、魂が。あの子は助けられねえんだ、このルートだと。というわけで、ここで一旦終わるかな、鬼藁は。次回、だからエンド1と3はあるのは確定だから、あ、でもちょっと、一個だけ気になってるのはここで食われる。聞いてみろ。ゲームオーバー、ただのゲームオーバー、オッケーオッケー。
ただもう一個ある、もう一個ある。ちょっとカットします。全部取って逃げてで逃げない、逃げてで逃げないは絶対あると思うんだよ。いやかましい、ちょっと待って。もうね、一回クリアとかしちゃうと俺集中切れてるから、完全に完全なミスする。もうカットするとこで喋ってるバカみたいなことやってる完全にミスする可能性が上がってしまうんすよね。まあ、この双子のところはどっちか、それか何秒以内にとかあんのかな。赤ちぎる、あと紫と上まで来てくれると助かるんだけど。そうそうそう、でもお前壁貫通できんだもんな。ちょっとずるいよな、普通に、普通にちょっとずるい。これ連続でいけんのか別に。あ、別に連続でいけんだ。あ、だったら全然難易度高くなかったな。いや、まだちょっとそうだねそうだね。だから高低差だけか、こいつ厄介なのは。はい、これで最後逃げない選ぼう。でエンディング取れたらまあラッキー、したらあとエンド、そのどっちかを取ればいいだけかも。鬼亀弱ってんだもんな。出ていけね。緑の子だけは助けられそうなんだけど、本当に。1、2、3、4、5、6、7。7人はいる。7人と、あの、オカメの子で8人かな。8人救わなきゃいけねえんだ、多分。逃げてって言われてるけど逃げない。お前たちと一緒にいる、私。お前たちが逃げろ。ここは俺に任せろ。先に行け。だから逃げ道を作ってくれたんだ、こいつらが頑張って。あー、ここあれだ、ごめん、あれだてっきり俺自分で動かしてたと思ったけど、この女の子今もうキーボード一切触ってないんだけど動いたから、オートだ、オートで逃げれたんだ俺。じゃあいっか、タイトル戻るか。これを中断してタイトル画面に戻りますが、これまでの進行状況は記録されません。はい。え、だって変わんないもんな。いいえ。もうちょいここで、なんかお面を持ってたらここにかけることができたってことなんだろうな。外だ。で、変わんないもんな、さすがに。だってさっきと同じだもんな。なんか、ヒントみたいのもないしな。じゃあ、いっか。今回ここまでしよう。はい。さよなら。鬼わらわ。面白そうなんで、あとエンディングが何個あるかわかんないけど、まあ少なくとも1と3はあるから、次回1と3取れたらなと思います。最初からやり直さなきゃなのかな。あ、そうだ、もう一個、あれだ、般若のお面を浄化せずに行くは絶対あると思うな。先やっとくか、そっち。般若のお面浄化しないは絶対ある。行くぞ。ちょっと待ってよ、まだ来んなよ。いや、ちょっと待って。もう、そうだよな。そうだよな。そんなここは難しくなかったから、もともと。で、よし。闇と書かれた掛け軸を外した。小さな提灯のろうそくが、すべて溶けてしまったよ。オッケーオッケー。で、これは読める。般若の、あ、でも読めねえんだ。ここ入れるんだろうな。鍵は開いてるようだが、しかしこの奥からは嫌な気配がする。般若のお面をかけるの一旦やめて、他の部屋は入れる。なんか、あったりは、まあ、これ読んだもんな。残りは文字とは読めない。そっかそっか。上巻とこ、あ、でもここ道はないんだな。いや、特にだな。もうそのまま行っちまうか。気になるとこないしな。じゃあ行こう。鬼の面をかける。般若の面だ。うわ、なんだなんだなんだ。え、扉の向こうは落ち着く気配がする。開けない。セーブしてよ。なんだなんだ。何が変わったんだ。鬼になったのか、俺。鬼語なのか。鬼語が書いてあんのか、これ。こことかは。紫。木。橙。緑。青。
白、赤、桃だろうな。え、鬼になっちゃった私。まさか、まさかこれで奴らの仲間入り。俺仲間入りした。変な匂い、掛け軸、布。よう誰かいるか。いや、もう変な風に見えてんだ。てんてんてん、猿とか嫌な猿、タヌキ、猫、イノシシ、キツネ。え、浄化されちゃうかな、このまま下行くと。ここには入れない。あ、そっか、鬼になったら近寄れないとかいう話だったもんね。もう近寄れねえんだ俺。じゃあ行くか。よう。え、鬼の間あるんだけど。え、もういきなり入れたのかよ。てんてんてん。え、何すりゃいいんだ。おい、何すりゃいいんだ。だからみんな赤青。そうだよな。これ見たよな、でも。俺鬼になっちゃったんだ。これでエンドもう一個取れるとしたら、あと一つか。エンド3かはわかんないし。エンド1が一番いいのかな。やば。行こうか。我、鬼、なり。我、鬼、なり。どうなったんすか、わし。導かれてんのかな。よ。目多いっすね。戦えるのか、まさか。勝てるか。ああ、普通に食われる。ん？いやー、もうブスになっちゃった。私あんなに可愛かったのに。私の可愛い子供たちはここで眠っているのです。ここで騒ぐのはおやめなさい。さあ、おゆき、子供たちを起こさぬように。はーい。え？よう、みんな、今日からよろしくな。よう、なんかできえじゃん、お前ら。よろしく、みんな。今日から入りました。よろしく。じゃあ、行きまーす。覗いてる。同じじゃん。やった、やった、これ。こっちは、入れない。もう一回覗けんの。なんで覗いてんの、俺。何が目的なの、これ。こっちが進めるよ。なんだ。誰。何これ。何これ。もうこっち行くんだな。よう、なんかここ空いてるけど。なんなの。よう。そっちは行けねえんだ。じゃあ俺こっち行くわ。ああ、ここ見たとこだな。めちゃくちゃ序盤に。よう、みんな。今日からよろしくね。鬼子、私。覗いてる。私と同じ。そういうことか。一番最初、鬼って書いてある。一番最初さ、ここ来た時にさ、なんか覗いてるやついたからさ、もう、あれなんだ。ループしてるみたいな感じなんだ。私以外の私みたいな人が来たのか。戻れなくなった。戻れんの？戻れねえんだ。私以外の、新たな私が来たんだ。スーパーマリオ的な。いや、誰だお前。全身黒い。なんか下のやつは死んでるな。お前、青のジャージか、あれ、下のやつ。終わったー。バッドエンド取れたな。これであとエンディング、このエンディングがエンド5とかじゃない限りは、あと1個なんじゃねえかなと思ってんだよな。じゃあ、あと1個ってことは全部、千代亀集めたルートかな。最初からやり直して、一つずつ取っていけば取れたりするかな。結構時間かかっちゃいそうだな、でも。このルートだと、もう助ける助けないとかじゃねえんだ。もう取り込まれたってことなんだ。
私取り込まれた私鬼ってことなんだ。そっか。襖覗いたりすんのは何なんだろう、あれは。何を確認してたんだろう。鬼になったばっかりだからあんまわかんねえな。とりあえず次のエンディングを撮るかな。あ、そうか、別にここ飛ばせばいいんだもん、一回見たんだから。あ、鬼になってる。ブスの鬼になっちゃった私、あんなに可愛かったのに。何何何、エンドさん鬼とかす。なるほど。っていうことはやっぱあと1か、2、3、4は取れてるからあと1かな。最初っからやんのかな。だってもうセーブデータめっちゃ消しちゃってるもんな。え、記録1どこだろう。いや、もう大きいと小さい選ぶとこだもんな。まあ最初っからやるしかないわな。